有名なイラスト投稿サービス、ピクシブがですね、例えば、獣艦、まあ、動物とセックスする、イラストだったりとかですね、近親相関だったりとか、まあ、そういった、系のですね、イラスト等の作品のですね、アップロードに関して禁止をするというふうに、声明を出したことに関して解説をしていきたいと思っております。まあ、日本のね、こういう同人オタク文化というのはですね、そういった、割とこう、一般的にリアルワールドでやるとですね、法律違反になったりとか、忌避される、嫌がられる、多くの人たちからヘイトされるみたいなようなもの、が割と、それなりに作品がありましてですね、その文化を引き継いで、ピクシブというですね、イラスト投稿サービスも、やってきてるわけですけれども、まあ、割とこう自由なですね、表現の空間だというふうにこれまで認識されてたもののですね、こういったものが一切、投稿できなくなるし、これまで投稿された作品もですね、バンされるということになってしまいまして、まあ、割とこう自由な表現を、推進する、守るというふうに、考えている団体さんだったりとか政治家さんだったりとかが、まあ、結構ざわついているような状況になってきております。これらの背景にあるのはですね、グローバルな決済プラットフォームですね、ビザカードとかマスターカード、こういったものを経ないとですね、こういったネット上での作品というのは、事実上買えないような状況になっております。これもおそらくですけれども、こういった、まあ、一般的には、多くの人たちがあまり好まないようなですね、表現、これに関して、アップロードしているようなサイトとは取引をするなというような圧力をですね、決済会社にかけて、決済会社のポリシーがそういうふうに変わりまして、決済会社の方からですね、ピクシブの方におそらく、このままだとですね、ピクシブ社の、ネット決済できなくなりますよという、まあ、警告が来て、会社としてですね、それに屈したという形になっているんだと思います。こういった動きというのはグローバルで、いろんな国でですね、起こっておりましてですね、今後もより強化されていく方向になっていくと思います。ツイッター社がですね、そういったヘイトとかをバンしてたのと、理屈的には結構同じような感じになります。僕、この辺ね、結構僕相性いいかなと思っていて、いや、もしですね、そう、ビザマスターがそういうふうに考えるんだったら、ツイッター、イーロン・マスクさんも言っておりますけれども、彼はですね、もともとペイパル社の出身、ペイパル社の創業メンバーの一人なので、決済分野にもかなり詳しいと。で、決済というのはですね、もう本当に口座の情報、数字のテキスト情報ですね、移動するだけなので、ツイッターの仕組みとあまり変わらないわけですね。で、これを使って、ツイッター独自の決済システムを作ってしまおうと。まあ、ツイッターペイみたいな。LINE Pay みたいな感じのアプリケーションというかサービスをですね、やろうとしていると。今の CEO のイーロン・マスクさんの思想にも非常に合っていて、まあそういったものに関して、その、自由であるべきだというふうに考えていると思いますので、もし Twitter がですね、ビザマスターに代わるようなですね、グローバル決済プラットフォームを作ることができれば、もしかしたらですね、ピクシブもかつてのピクシブに戻れるかもしれません。まあ面白いことになってきましたねという話題でございました。